こんにちは。プロニュースラディオインタービュー2021の見どころが5分でわかるプロニュースラディオリコメンズをお送りします。さて第4弾になりました。今回はですねアトモスさんのブースに行ってきました。新製品をご紹介します。でアトモスさんといえばですね、モニター付きのフィールドレコーダーがよく知られているところなんですけれども、なんとですね Ninja 5と合体して4入力のスイッチャーになるという、ユニットアトム X キャストという新製品が出てました。単純にですね Ninja 5にガチャッと拡張モジュールというような形で付けて、で HDMI 4つ入りますよというようなものになってます。で HDMI が 60p まで 1080の 60p までというような形、 4K とか入ったりしないんですけどが入ります。で出力 HDMI とが2系統と USB-C で出せるので、ウェブカメラとしても使えますので、そのまんまパソコンに入れてウェブカメラとしてこれを出すというような形になってます。で、一番の機能はやっぱりスイッチングができますよというようなところと、あと簡単に PNP が出せますよ。で、オーバーレイがロゴですねとかもつけれますよというような形で、このサイズで非常に単純で、であとこういう風にタッチでもできるっていうところと、プレビューが実際にこれで見れるんで、今どんな映像が流れてるのかなっていうところも確認しながらご使用いただけるようなものになってます。面白いですね。これは忍者5 がいる、もともと持ってる人にはもうベストの製品になってます。なるほど、はい。これは今セットで買う、2つセットで買うとおいくらぐらいになってるんですか？セットの価格っていうのがまだすぐ出てなくて、後々出る予定になってます。やっぱり単品で買うよりも非常にお安い価格で出す予定にはなってますので、ぜひそちらも確認していただければと思うんですけど、これ下だけはおいくらなんですか？下だけだと5万4000円税率。そんな安いの？安いな。どこの端子でくっつくんですか？このバッテリーの端子がところでやるの？そうです。すごいね。なんでバッテリー端子からこんな信号が出るんだ。そうなんです。じゃあもう最初これ設計するときからもうそんなことしようと思って。拡張モジュールが、それこそ SDI 拡張モジュール。Ninja 5って HDMI しか入らないんですけど、SDI 信号を入れるのに拡張モジュールっていうのはもともとそうなんですよ。こういう風につけてたんで、そこでもっとできることってなったときに。こういった形で、面白いですね。出して、いやすごいな。みんなライブスイッチングやり始めたどうしちゃったんだよってそんなメーカーじゃなかったろうっていうやっぱり出てきてるのかなというところで、はい、すごいですね。非常に面白くて、いいですね。はい、すでに10月29日から発売されてるんですけれども、実況をねなかなか見る機会がなかったので、今回助かりました。ハードウェアのボタンだけじゃなくて画面タッチでもスイッチングできるとかですね、今風の製品になっちゃってるんですよね。で、全然方向性の違う製品もスイッチャーになっていくっていう、今スイッチャーすごい波が来てる感じしますね。